清水秀康です。北海道で頑張るアスリートを紹介する夢へチャレンジ、前回に引き続き女子中学生エアロビックダンス選手を紹介します。今回はお部屋について伺います。青柳美優さん、白岩あゆさん、月形中学校に通う15歳、特別支援学級に在籍する2人が体作りの一環で始めたのがエアロビクスなどのダンスでした。去年動画で参加する全国大会で特別賞を受賞、日々練習を重ねています。そんな青柳選手のお部屋の様子を伺うと、ちょっとこれは昔使ってたおままごとで、すごいね。ここもあゆちゃんは初めてみゆちゃんのお家に遊びに来たの？はい。あ、そう。初めてです。あ、そう。ゲームがたくさんあるね、これね。はい。何が一番好きですか？痛いワイニーが面白い。え、のどれ？押したらガブって。さあ、急遽、痛いワニ対決。どうぞ。どうぞ。あ、すごいじゃん。おお。あ、いや、怖い怖い。あ、あ面白いね、うん、どうもありがとうございました。ありがとうございます。青柳白岩選手の悩みを相談、アスリートクエスチョン。健康に気をつけたいんですけれど、うん、なるべく食べない方がいいっていうものとかってありますか？僕も気をつけながらやってます。野菜から食べるとか、食事の順番とか、しっかりバランスよく食べるとか。スリムになりたいんですが、食べない方がいいものは何ですか？でも今のままでいいと思いますよ。たくさん食べて、たくさん運動して、たくさんダンスしてください。はい、ありがとうございます。2人の将来の夢は？将来の夢は優しい保育士さんです。原宿の店で働くことです。